はい、3つ目のポイントは先ほどの2つ目のポイントの延長になりますが、右手で受けると左拳は体の正中線から大きくずれるとともに剣先も右方向にずれます。ここから胴に転じようとするとぐるんと回るような打ち方になります。右で受けるとおのずと木刀が回る、右で受けるとおのずと木刀が回ってしまいます。これでは間に合いません。そうではなく返し受けの時も左手が中心からずれない、中心からずれないで、で受けたところで右手に左手を寄せる。ここから正中線を通りながら胴を打つ。左で押し出す。この時も体の正中線から左拳はずれません。で、左拳を右手に寄せた後、打つのも体の中心のままです。こう、こう。すべて左拳が切り返しと同じです。切り返しと同じ。胴打ちは切り返しと同じという前回の説明と全く同じなんですけども、左拳は正中線からずれない、こういう切り返しがダメだというように、こういう胴打ちもダメです。左拳が右から左から右にずれるような胴打ちも結局相手に見抜かれます。拳がこういうふうに動く技というのはほとんどないんです。力のある選手は左拳の動きを見て次の技を察知するので、この段階でもどうって分かっちゃいます。もうこの段階で全部バレてしまうので、逆に相手に有効打を与えてしまうことになります。